挨拶する元気も出ない。皆さんこんにちは、ユアンド院長です。ですね、へこんでるっていうかね、落ち込んでるというか、なんと言ったらいいんでしょうか、この感情。はい、実はですね、つい先日またもテレビ出演のお話が舞い込んでまいりまして、まあね、これがね、結構有名な番組なんですよ。で、これマジヤバくねってこうなったわけですよ。もう本当人気番組ですよね。もう何年か結構続いてる番組で、まあ以前ね、そのダウンタウンデラックス出たじゃないですか。もうあれももう本当相当な番組なんですけど、その当時はまだ。YouTube やってなかったんじゃないですか。今やってるじゃないですか。で、まあ人気番組でしょ。ゴンでしょと。いや、やっぱりね、こうそういうちょっとね、いやらしいことを考えてたからかな。うん、ただなんて言うんですかね。はい。オファーがあるという現実。これが大事ですよね。うん、そうなんですよ。で、まあ YouTube の中では、まあ、僕はね、まあ、無名に等しいですけど、まあ、言うたらね、まあ、いやらしい話ですよ。本当、今日はもういやらしい話しかしない。18禁にならないいやらしい話をしてやろう。うん、僕は、まあ、テレビ業界からすれば、まあ、すげえ有名なんですよ。言っちゃおうか。すげえ有名なんですよ。はい。まあその芸能関係の方がたくさん来ておられるというのもそうですし、はい、まあ実際にテレビ出演したっていうのもありますし、まあね、ありがたい話ですよね。まあそういう業界から注目されるっていうのは、だいたいね、まあ。喋れないから、みんな整体師の先生って、まあ、みんな真面目だから、はい、面白くないわけですよ。精一杯面白いことしようとかね、思ったとしてもね、なかなか難しいよ、はっきり言って。テレビカメラってね、すげえなんかあれなんですよ、攻撃力が高いんですよ。存在だけで、あのレンズの向こうに何人が見てんだろうみたいな、そんなあるんで、なんかこうちょっとね、みんな絶対普通は緊張するんですけど、まあもう慣れちゃったねっていうことは出てないですけど、あんま全然テレビ緊張しないんですよね。なんか音を鳴らしてほしいというような要求に対して鳴らせなかったらどうしようみたいな、そういうのはちょっと多少なりともありますけど、まあね、ちょっとね、こう、まあ僕に対する要求はあれだったんですよね。ボキボキ音が聞きたいとかじゃなくて、なんか猫背を直してくれ、このテレビでね。まあ別にね、言うてそんな難しいことじゃないですよ。はい。でもね、猫背直すってね、そんな地味なことさ、テレビでやってもさ、わざとキャラが派手でもさ、なんか誰もさ、なんか食いつかないでしょ。こういうのがさ、こうやってこうなりましたって言っても、もうそれ自分の加減の問題でしょっていう話になるじゃないですか。だからまあね、これこのチャンネルは実はテレビ局の方が注目しておられるのかな。イワンドのチャンネルだし、だね、僕の使い方ですよ。あ、使い方としてはですね、やっぱり下ネタ、いや違う、それはちゃんとそういうのも対応できますから、下現金とか、
下ネタ厳禁とか下ネタ全開とか言ってくれれば何でもやりますよ。黙れって言ったらちゃんと黙りますから、はい。なんかまあやっぱり今はねその ASMR っていうその音でこうなんつうんだろう、あの繰り返し聞きたくなるとか、まあ、そのなんか切る音とかね、まあ、僕なんかね前にも言いましたけどね、雨の音がいいとか、で昔あの切符駅員さんがこうパチパチこう手で切ってたじゃないですか、今みたいに自動改札じゃなくて、あのカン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 ってあの音と大好きでしたけど、まあそういうねこう音系のやつですよとかね、もしくはあれですよね、罰ゲーム的な使い方ですよね、まあドッキリっつうか、まあ、そういう使い方がいいと思うんですよ。はい、なんでですねちょっと猫背直すとか、まあ仮にね肩こり直すとか多分瞬間で結構直せるんだけど、こうわー軽くなったって言ってもそれはその人のさじ加減次第なんで、そうなんです。だからちっともね見ても面白くない。で高額矯正とかもあの歯ブラシの高額矯正とか、まあそれ以上の高額矯正とかもちろんありますけど、結構分かりづらいんだよね。触りは縮んでるんだけど本人のこう実感の中では変化してても、あの絵的にすごい地味なんですよ。地味な変化なんですよ、整形じゃないんで。だから、うん、あのそこですね、まあ音ですよ、音系で呼んでくれればまあいい仕事をしますよ。はい、だってまあなんか骨盤周りがこう3センチ縮みましたと言っても、まあ3センチなんてさ、もうこんなだよ、こんなんが縮んだって外から見てうわ痩せたってなんないじゃん、もう変な話。まあ、あとあれですね、こうブーストスイッチかけてウエストのこう痩せたラインを入れるとかね、瞬間でやれとか言ったらそれでやれますけど、そういう使い方でオファーください。はい、あとまあ出演する人にめっちゃ絡んでいいとかめっちゃ絡むなとかね、前ありましたけどね、一社提供なんで下ネタちょっとやめてくださいみたいな、下ネタじゃなかったんだけどね、まあ、まあそういうのもうちゃんと対応しますんで、大人なんで一応。はい、まあやっぱりねこのネットがこう YouTube とかもそうだし SNS とかこうすごい発達してる世の中であっても、まあ、テレビから声がかかるかかかんないかっつうのは結構でかい、うん、その大衆的に使えるかどうかって、僕はね最終選考まで行ってたんですよ。でまあもう整体師はだったら僕を使うことになってたんですよ。ほんと悔しいわあれ、どういうこと。まあそういうことで、まあいいですかこれ、今この本当に小規模なチャンネルですけども、業界的にはね僕は結構あれなんだよっていう言いたい、もう言わしてくれよそのぐらい、たまにはね。はい、なんか結構ね言っちゃ悪いけど、ほんと結構気持ち悪い先生もいっぱいあるからね、なんかこの人気持ち悪いなみたいな。そう、まあまあちょっとこれただの悪口で、ちょっとあのあれですよ、落ち込んでるから八つ当たりですけどね、ほんとキモい先生いっぱいいるんで、そんな先生テレビ出しちゃってね、それこそちょっとあれでしょう。まあ僕キモいんだったらちょっと怖そうな先生の方がまあ面白いじゃないですか。ということでね、まあ言っていいですか、テレビ局の皆さんオファー待ってますからね。はい、どうぞよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。キモ。